どこだ？つぼみは違うよね。めっちゃ、なんかルンルンで走りよるけど。またおいでよ。私も腕を磨いておくから。私、キルリア捕まえてないよね。依頼。キルリア、キルリア。細かいところが思い出せないな。捕まえてないっぽいな。キルリアって、間違えた。私もいろいろと操作が、あやふやなんだが。あと別に何もないよね、この村で。んで、サーブ。あとは、闇夜に浮かぶ灯火はね、めちゃくちゃ地道に集めていきようやけど、まだ集まりきってないんよね。美しいロゼリアね。故郷の味。奥端の隅、合力、岩をも砕く相棒を。これ、岩砕きっていうのは、なんだ？どこでどう覚えさせるんだ？岩砕きは。全くわからんのだが。なんか、あれか？技を覚えさせるみたいな。人に覚えさせてもらうんやっけ？あれ違ったかな？なんかさ、あ、この道場みたいなとこで、あれはただのレベル上げやった？ちょっといまいちわからないんだけども。てか誰から引き受けたっけ？どこや、これか。今現在持ってないんかな？覚えてるやつ。畑作隊の稲さ。ちょ、待って。ちょっと向かってみよう。この人だ。お。岩砕きを覚えたポケモン、連れてきてくれたのか？あ、おるおる。サイホーン。おー、覚えとるよ、岩砕き。やったね。はい、どうぞ。このポケモンを本当に渡しますか？はい。あんたのポケモンのおかげで新しい畑を増やせるぜ。うおー、畑の岩がいとも簡単に砕ける。この勢いで畑を増やしちまおう。いいね、はかどってるね。できたぞ。さっきまでどれぐらいやった？全然覚えてねえわ。さっきまで2枚やったんやっけ。見てくれ、あんたらのおかげでいい作物が育ちそうだぜ。てか土地自体もしかしてなんか増えた？それは気のせいか？この子にはもう少し畑作業を手伝ってもらうよ。岩を砕ける他のポケモンと交代するときは声をかけてくれ。なるほど、前と同じか。サブ任務60、岩をも砕く相棒を達成。これ農場の畑が増えたことによってなんか影響ある？私に全くわからんねえけど、なんか影響あります？まあ、ちょっとずつなんか村に活気が出てくるっていうことなんかな。あの石つぶても変えれたよね、確か。確か。んで、あと。は？これさ、任務クリアしてもポイントくれてよくない？ってめっちゃ思う。ねえ、こんだけ走り回りよるのに。さらに新商品、ゴリゴリミネラル。お化け嫌い克服のために。ゴース。ゴースの図鑑を完成。なるほど。ゴースは完成してなかったんかな？あー、完成してないね。7や。7や。バリバリ玉でビビらさかず。バリバリ玉とは。夜しか捕まえれんくない？そんなことないっけ？夜しか出てこんよね。とりあえず、行きますか。ゴースならどこでも出てきそうな気がする。でもそろそろなんか夜が明けそうやな。あ、これ違うんじゃない？方向が。くそ、あっち側じゃねえか。なんてことだよ。違う方向から行きよった。なんか服装ももっと増えてくれんかな。ね、せっかく髪型が変えれたり、目の色が変えれたりするんやったら、服装も気軽に変えたいよね。なんか困ってる？あ、これか、奥端。いや、奥端はまだ
多分一回も見たことないと思う。おそらく。ポケモン大量発生の報告があったらしいぞ。気をつけてな。ストライクや、ストライク。待って、どこかな。グレンの湿地。グレンの湿地にさ、なんか、何やった？なんかグレンの湿地って書いてなかったっけ？どこだ、どこだ。この、美しい花？違う。苦い葉っぱ？ああ、これこれこれ。グレンの湿地。蜜葉のポケモン。でもこれはさ、あれよね。うん、全然、表示はされてくれない。でもなんかここにさ、マークついてるのは出口でコトペキ村で報告する方なんよね、これ。くそー。苦い葉っぱを探して。どこなんやろう、苦い葉っぱ。知らん？ウズリアの図鑑が完成したら私に見せてちょうだい。この人はこの人で別の依頼だったわ。くそ、あ、ゴースおるよ、ゴース。捕まえるんじゃなくて、やっつけようや。何で挑めばいいかな？リーシャンとかでオッケー？いけー。とりあえず戦おう。とりあえず、ひたすらね。どこリーシャン？え？どこ？ああ、おったおった。小さすぎてよくわからんかったわ。じゃ、とりあえず、ひたすらゴース。やっつけてさ、図鑑完成させようや。もしかして朝になった？ちょっと一匹しか捕まえてないんですけど。知らんがなって感じかもしれんけど、つらー。なんてことだよ。なんかスボミーがめっちゃ嬉しげに近づいてくるんやけど。そう、苦い葉っぱ。グレンの湿地にいる蜜葉のポケモン。蜜葉のポケモン。蜜葉。なんだ蜜葉。まあ、草タイプのポケモンよね。待って、モンスターじゃない。ポケモン図鑑で見たらわかるか。蜜葉っぽいの。蜜葉、蜜葉。でも結構見かけとるけど、捕まえれてないのおるんよね。いや、特にさ、私、毒クラゲ何回捕まえようとしてもめちゃくちゃ攻撃されてさ、目のクラゲもか。なんかな、草タイプ、ラルトス。ラルトスって草やっけ？いや、エスパーフェアリーやは全然違った。チュリーネ。これ双葉よね。あ、ここでやってったらいいんか。あ、ここで見てったらなんかいろいろと、こっちの方にはおらんのかな、草タイプ。全部生息してないやん。グレンの湿地におるポケモン。ナエトルは？蜜葉じゃない気がするけど。そのなんか、羽音、葉音の腹かなんかってとこ行ってみよっか。どこだ？スゴミは違うよね。めっちゃ、なんか、ルンルンで走りよるけど。どこ？あ、これか。ことは、こっちに行けば。どうも。君、本当に強かったんだな。相棒のポケモンも勇ましいし。何した人でしたっけ？ちょっと覚えてねえや。あれかな？ここの、ベースを作った時の依頼のやつかな。てかどの辺だ？川を渡ったところ。川どこ？川。もしかして反対方向かな？これはこれで、こっち側か。ちょっと大ニューラでひょいひょいっと。ね、めちゃくちゃ霧がかかっとってさ、見にくいんやけど、めちゃくちゃ。あ、で、うー、危ねえ。で、ヒメグマって私捕まえとった？撮影したなんか。
え、ヒメグマ、私多分リングマとか捕まえてないんよね。え、めっちゃ捕まえたい。ヒメグマ捕まえとるかわからんけど、走らないで。捕まえとる気がするな。どうかすげえ音するよね、あれ。でし。あ、捕まえとった。2匹目や。リングマどっかにおらんかな。ちょっと目的それたけど。で、この辺にさ、ナイトルがおるんよね。あ、そっか、川の向こう側やっけ。だって、川渡るね。これ自動で変わってくれるのすごい助かる。あ、この辺ってことか？ビッパってどこにでもおるんよね。え、これビッパやったよね。名前。すんごいガサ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 。歩き回りよるけど大丈夫かな。いやー、そっかそっか、あのでっかいのがおるんや、ここ。やめてくれー。ん？なんか見つかった？虫や、私。この辺さ、ヤンヤンマンしかおらんくない？てか、見えねー。あと、ここどこ？あ、ここよね、やっぱり。あ、ハオトってそういうこと？ヤンヤンマンたちのってこと？なるほどね。え、そんなとこにナイトルおる？あっちの草原の方とかも、草タイプのポケモンおりそうじゃない？いや。あれ何？あー違う、あれマスキッパかなんかかな。あいつもやたら通るんよね。やだわー。なんか見た目不気味やし。こっち方面か。待って、ポケモンを変える。これか。これ何？つぼみや。パラセクトって捕まえとったっけな、私。あ。降りるのとさ、ダッシュを間違えるんよな、私。何？誰に見つかってんの、私。やめてよ。誰か知らんけど。パラスか？見つけないでください。な、パラセクト見つかったやん。来ないで。私は君を今から捕まえようと思ってるんですけど。見つけないでもらっていいですかね。どう？もう私のこと見えんくなったんやない？ほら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 。てんてんてん。もうちょっとこっちに出てきてくれていいよ。もうちょいあの、これぐらいの距離か。捕まえとんか捕まえてないか覚えてないけど。あ、あそこにロゼリアもおるね。2匹目やったわ。パラスは捕まえとる？待って、確認しよう。パラス、パラス、パラス。え、違うんやって。え、パラスは？なんか今出とった？あ、ヒメグマの未報告タスクが。じゃなくて、パラス、パラス、パラス。パラス。どっちも捕まえとるやん。ち。あ、パラセクト完成したんか。なるほど。まあ別に何の依頼もないけど。ってことは、ここのパラスには全く用はないんですね、私。なんかスボミーがいっぱいおるなぁ。スボミーのことかなぁ。ロセリアのことか？でも別に三つ葉じゃないしな。村に戻ります。お、ゴース、研究レベル1上がったことない ?7 やった気がする、さっきまで。くっ、ポイントがまだまだだな。村に戻ります。間違えた。あ、これか。これは一体どこだ？とりあえず橋を渡った先。橋。ゴリゴリミネラルも欲しいんやけどさ、どこなんかな？あ、家の中かな？ゴリゴリミネラル見たことないんよね。あれかな？天眼の山麓とかかな？え、でもなんか海っぽくない？ミネラルやし。あなたですね。おやつの材料が集まったんだな。イキイキイナホ3個、ポフの実2個、ズリの実1個、分けてくれるか？どうぞ。
なんならズリの実十何個あるけん全部持ってってくれてもいいけどね。アユナはイキイキイナホを3個渡した。アユナはポフの実を2個渡した。アユナはズリの実を渡した。おー、どれもいい実り。早速作るから待っていてくれ。なんでズリの実そんなにあったんやろ。よーし、出来上がりじゃ。お主も一緒に味を見てくれ。え、それ EV 用じゃないの。アユナはふるさとマフィンを手に入れた。ふるさとマフィン、ガラル地方ならで食べられるお菓子。木の実などを使って作る。好むポケモンも意外と多い。意外と？ん？これは？うまいのはうまいのだが、なんというかちょっと違うのじゃな。ふるさとのマフィンはもっとしっとりと落ち着いた味だった。せっかく材料を集めてくれたのに、すまない。これでは仲良くなれん。V。EV どうしたんじゃ？食べたいのか？まあ食べたいならほらお食べ。いやだって人間の味覚とね、動物の味覚じゃ違うやろ。 V、 そんなに美味しいのか。よかった。 VV、 もっと食べたいのか。食べ過ぎは体に悪いぞ。 V、 かわいい、かわいすぎる。甘やかさないよう我慢せねばならん。えニッコニコやね。ありがとう、お主のおかげで EV ととってもいい感じじゃ。故郷のマフィン改め、ことぶきマフィンと名付けよう。材料を変えればマフィンも美味しくできそうじゃ。 EV のためにマフィンを作るぞ。お主も試してくれ。あゆのはことぶきマフィンのレシピを手に入れた。早速もう名前が作られている。レシピ、ことぶきマフィン。ことぶきマフィンのレシピ、材料はイキイキイナホ2、ポフの実2、ズリの実1、寄せ玉の素1。寄せ玉の素。サブ任務48、故郷の味達成。ブブイ。ホットブキマフィンのおかげで EV との距離も縮まり、一緒に暮らすのが楽しいのだ。それはよかった。生き生きしてますな。ポケモン戦うなんてなんと恐ろしいこと。そうか、まあ、あのでっかいポケモンはねあれやけど、あと目が赤いポケモン、よく狙ったところにボールとかを投げられますね。そうか、注目しているのですね。そうそうそう、じーっとね、あの格好枠が出るまで。でもね、え、何？お前らか。びっくりしたよ。やめてよ、急に泣くの。めちゃくちゃビビるんですけど。これであとは。なるほどね。またあれやな。とりあえず、私が動画外で、ゴース、ゴーリキー、コイキングもか。結構あるな。ロゼリアもあるし、チェリム、ボロ帽子、図鑑完成形が結構あるな。これだいぶ時間かかるんよね。まあでもポイントも一緒にゲットできるけんね、まあ、いいんやけど、本編進むのにめちゃくちゃ時間がかかるな。はい、ということで今回はこの辺で終わりにしたいと思います。最後まで見てくださってありがとうございます。よろしければチャンネル登録、グッドボタン、ツイッターフォローお願いします。最初から見てもいいよという方は動画の概要欄に再生リストのリンクを貼ってますので、そちらからどうぞ。いつもたくさんのコメントありがとうございます。また次回の動画でお会いしましょう。またねー。未だにさ、時空の歪みというものが何かよく分かってないし、なんなら中に入ってみても何もなかったんやけど、出現するポケモンが変わるとかそういうことか？なんか強いポケモンが出るとか。謎。